皆様、湘南ヘルスイノベーションパークのジェネラルマネージャー藤本でございます。武田の湘南研究所をこの4月にサイエンスパークとして開所いたしました。この湘南ヘルスイノベーションパーク、略しまして湘南アイパークでは、産官学が連携して皆さんで一緒にイノベーションを起こしていこう、そして最先端の科学、そして革新的な研究者のアイデアを患者さんの治療に、そして様々なソリューションにつなげていくことをコンセプトとしています。そうしたオープンイノベーションエコシステムの構築、それがこの湘南アイパークのミッションであります。ぜひこの湘南アイパークにいらしていただいて、多くの研究者と一緒にイノベーションを起こしていきましょう。アイパークにいると様々な人たちと接することができまして、例えば自身の会社で、埋まっているアイデアなどを外に出すことによって仲間を集うことができ、そのアイデアというのを埋もれるのではなくて実際に、活動として、持っていくことができるという点ですごくメリットを感じています。また個人として動くことができる点で、ものすごく人材の交流というのが深まっているというふうに感じております。今回は湘南会議に参加させていただきましたが、複数の企業が一つの目標に向かって解決案を出し合う、それが非常に魅力的なコミュニティでした。もちろん弊社が中心となって、皆さんが我々と一緒に研究やりたい、一緒にものが作りたいと思っていただけるような会社になっていきたいと感じており、皆さんがそこにこう巻き込まれていってくれたらいいなと思っています。アイパークにはさまざまなコミュニティがあります。クラブ活動や科学者が集まるサイエンスカフェというのがありまして、新たに入ったベンチャーが新しいサイエンティストだったり新しい人とつながれるコミュニティがたくさんあります。アイパークの事務局の方がさまざまなイベントを開催してくれると、またはいろんなセミナーを開催してくれる、ここでいろんな方に会えるっていうのはものすごく魅力的です。それとあとはここら辺の湘南の生活も私ここの仲間とテニスをやってますし、週末にはウィンドサーフィンに行きますので、とってもエンジョイできる環境だと思います。それでは最後に、この湘南アイパークの描く未来を皆さんと一緒に旅してみたいと思います。湘南アイパークには多くの内外の研究者が集い、そして周辺地域の皆様方が集う場所に変わっていきます。そして多くのヘルスサイエンス企業、バイオベンチャーがこの地に生まれていく。そこにはサイエンスを目指す若者たち、大人たち、その子どもたち、そしてそれを見守るお年寄りたち、多くの方々がこの地に集い、町が活性化し、そして活発なコミュニティが生まれてまいります。この美しい湘南の海、この海に湘南アイパークからサイエンスの波が寄せて、このエリアがさらに発展してまいります。